身振りさんに合わせて動きましょう。3、2、1、はい。膝を交互に上げ、リングコンにタッチしましょう。前かがみにならないように気をつけましょう。ラスト1回。はい、OK です。次はかかと上げストレッチ。内くるぶしを上げてリングコンにタッチしましょう。くるぶしが上を向くように意識しましょう。ラスト1回。はい、OK です。続いて背伸ばしストレッチ。大きく踏み込んで腰を落とします。膝が前に出すぎないように気をつけましょう。体幹のトレーニングにもつながります。ラスト1回ずつ。はい、OK です。最後は足を開いて体側ストレッチ。リングコンを持ち上げて体を横に倒します。体が後ろに反らないように注意しましょう。息を吐きながら体を倒しましょう。ラスト1回ずつ。 お疲れ様でした。
それでは
スタティックストレッチを始めます。リングコンは使いません。安全な場所に置いておきましょう。体の前で手を組みます。手のひらを前に出しながら背中を伸ばしていきましょう。ゆっくり体を戻します。腰の骨を支えるように手を当てます。上半身を後ろに傾け、お腹を伸ばしていきましょう。腰の後ろ側を手のひらで支えると安定します。ゆっくり体を戻します。足を広げて両手を上げ、左の手首をつかみます。手首を引きながら体を右に倒し、体側を伸ばしていきましょう。体を戻して手を入れ替え、反対側に倒します。無理をしない程度にゆっくり伸ばしましょう。ゆっくり体を戻します。左腕を横に伸ばし、右腕で抱えるようにします。腕を引き寄せ、左肩の筋肉を伸ばしていきましょう。反対側も同じように行います。腰が一緒に回ってしまわないように注意しましょう。ゆっくり体を戻します。右足を前に出して腰に手を当てます。右の膝を曲げ、左足のふくらはぎを伸ばしていきましょう。足を入れ替えます。重心を前に移し、反対側も伸ばしましょう。ゆっくり体を戻します。ストレッチ終了です。お疲れ様でした。